セールフィンプレコは、生爪、ロリカリアカに分類される魚の一種。プレコと呼ばれる生爪のグループの代表的なものの一つ。日本語では、セルフィンプレコと表記されることもある。全長は、最大で50センチメートルほどになる。茶褐色の地肌に黒褐色の丸い反転が、びっしりと入る。幼魚ではこの斑点模様が体に対して、相対的に大きく目立つが、成長するにつれて、 細かくなり、大型個体ではあまり目立たなくなる。幅広い背びれを持ち、これを広げた姿が、小舟の方を思わせることに由来する名前を持つ。アマゾン川、オリノコ川、ヒジャ川主として、植物質を食べるが、生物の死骸も食べる雑食性である。アクアリウムにおいては、人工餌から赤虫、苔まで襟好みなく食べる。また水質への順応性も高い。 オレンジスポットセルフィンプレコアクアリウムで飼育されるが、本種の姿を楽しむというよりは苔を食べる習性から、水槽に生える藻類を食べさせるメンテナンス用の魚としての需要が高い。そのため、養殖された5センチメートル程度の養魚が安価かつ、大量に販売されているが、成長は早く1年で20センチメートルほどに成長する。このことを知らずに購入し大型化した本種を持て合います。 飼育者が多いが、成長したセールフィンプレコは、大型魚の水槽の掃除役としての需要があり、熱帯魚ショップに引き取ってもらうことが可能である。モラルのない飼い主によって河川に捨てられることも、多いようで、各地の河川や故障で、本種やヒポプレコのような安価な大型プレコが発見される。事例が後を絶たない。改良品種として、アルビノ古代がポピュラーに見られ、 また、禁煙種であるテリガープリックシースジョセリメイニスが、オレンジスポットセールフィンプレコとして販売される。また、数は、少ないが野生で採集された個体にも人気がある。ありがとうございます。